original plan was supposed to be proceed to the next part of the this event story quest for the duels, the Summoner Summit. But unfortunately, stuff happened where. So this is the third part of the event of the story quest. But unfortunately, this happened where the quest location is currently involved in other quests. Please check the details. The quest location is currently involved in the quest, the Seeker of a Meteor Shower. Please complete it first. Which is why I have no choice but to do the Carassius Orators Chapter Act 2, which is Yoimiya's story quest, in order to proceed to the third part of the Duel the Summoner Summit story quest. Instead of treating it as I am playing a game and go and making and doing a walkthrough of the story quest, right? I'm gonna treat this story quest as if I'm watching a TV series or an anime or something similar. So yeah, that's what I'll be doing, starting from Yoimiya's story quest from here on out. So let's not waste any more time and check out what Yoimiya's second story quest has in store for us. Ikuzo! So basically, Yoimiya is going abroad. 稲妻人が外の人からどう思われとるんか話してくれはる人はおるんか何もわからへんそんな心配せんでってここに外から来た人らかてみんな親切で熱心やろ。シャブ業のトーマも昔はモンドから来たらしいけど、トーマには好印象持っとる人らばっかりやんか。 Then again, right, when it comes to Genshin lore, I'm not really familiar. If you guys want to know who's the best in or should I say who's the master in the lore of Genshin? Well, we do have a lore master in Genshin Impact, as a matter of fact. AKA Murder of Birds. Go check out his YouTube channel. And don't forget to check out his Twitch as well. But I don't know why but to be very honest, I have no idea why he's been doing nowadays. But yeah, if you want to look, if you want the best information on Genshin lore, go look for him. Right. Well, Genshin on the other hand, right? Yeah. Yeah, you're looking at it yourself. While there's
While the while they're speaking, right, their mouth is shut. Like the lip sync is kind of off. Yeah, I mean look at Paimon. Her mouth is shut while she's speaking. そうやったらもうちょい話そうや。うちも急いで出ようと思ってたわけちゃうし。そうだ、旅に出るって。ヨイミヤはどこに行きたいんだ？わからへん。はあ。You're planning to travel outside of Inazuma? We have no slightest clue on where are you gonna go.雨みたいに降る流星群が見たんや。Really? でもそれがいつどこで見れるんかわからへんさかい。旅しながら探すか思てんねん。それだけかよ。もっと詳しい情報はないのか。She's practically doing a blind blind traveling。もともとがうちに伝わる物語で。ただの言い伝えみたいなもんやから。And sometimes blind traveling does not end well. うちの祖先はその流星雨を見て新しい花火のインスピレーションが降りてきたんやって。父ちゃんはインスピレーションは見たものとか知ったものの融合や言うとった。同じ景色でも見る人が違ったらそこから連想することも変わってくる。今の稲妻は昔とは全然ちゃうやろ。うちが流星雨を見れたら全然ちゃう花火を思いつけると思うんや。せやろ。まあ外に出て見て回りたいいうんがいっちゃおっきい理由やねんけどな。いいと思うで。チャンスも時間も揃ってるなら思いっきり楽しむべきだもんな。よう分かってるやんパイモンちゃん。知り合った時よりごっつお利口さんになったんちゃう。お前みたいなやつは大好きだぞ。嬉しいことを言ってくれるぜ。Since you're going out to play regardless, why not make Sumeru your first stop? スメールか。聞いたことあるで。木が行さんあって、すごい学院もあって、それから大きい砂漠もあんねんやろ。そうだぞ。あいつらはすごいんだ。流星雨のことを聞いたら。きっと答えてくれると思うぜ。ほんまに？せやけど研究者に言い伝えの話なんか聞いたら嫌がられへんかな。それがただの言い伝えかどうかは聞いてみないとわからないだろ。安心しろって。オイラたちは教練員にもすごいコネを持ってるんだぜ。正しくはこいつがだけど。おい、でもそんなん頼んでしもたらあんたらの時間まで無駄にしてまうやん。あんたらの予定にはもともと入ってへんかったんやし。 It's fine. I gotta do this in order to proceed to the next part of the event story quest anyway. こんなお言葉に甘えようかな。 Gotta do what needs to be done. 思いっきり楽しもう。どうちゃん、そしたらうちは二人と一緒に行くわ。これでちょっと安心できるんちゃう？東の不安は、それやったら俺と母ちゃんも安心や。二人も体に気ぃつけよ。すぐ戻ってくるさかい。ほら、I'm sorry if I made a terrible imitation of a certain supreme chancellor.Anyhow, let's head to the docks in Rito. I just want to go through this story quest as...You bought a passenger ship bound for port almost. Ah, I didn't manage to read it. Yoimiya listens with rapt attention. Too fast. The long voyage ends before you know it. Oh, and the next thing you know, we already arrived in Sumeru. Ah, ここがスメールか。えらいよ。
き木？この港町って木の上に作られてるんか？それにしても迫力やな。離島の港よりはるかに大きいし、店もぎょうさんあるわ。ひひ、もっとすごいのはこれからだぜ。 Fort almost also took my breath away when I first arrived. Welcome to Sumeru. ほんまにすごいな。他の人からも聞いてはいたけど、百聞は一見にしかずっちゅうか。自分の目で見てへんかったら一生かけても想像つかへんかったやろうな。で、あんたらの言うとった学院、教令院っていうんはここにあるんか？いや、教令院はスメールシティにあるんだ。川沿いに北へ遡って進んでいかないとな。なるほどな。スメールシティってきっとここよりもすごいんちゃ？They each have their own highlights. ほな楽しみにしとくわ。ワクワクするな。とりあえずスメールシティに向かうん？ずっと興奮しっぱなしで、何から始めたらええかわからんようになってしもたわ。旅で一番大事なのは思いっきり楽しむことなんだから、そんなに深く考えるなって。 How about we walk around here with you?はよ、本題に取り掛からへんかったら、I mean, あんたらの予定を崩してしまうんちゅうかって思っててけど、あんたらがそう言うんやったら、あちこち見て回ってもええかな。Walk around a port almost. Yeah, that's more like it. Why was I here?Okay, what was I doing? Let's walk around in Port Moss. And I hope that my... 直営ショップへようこそ。気軽に見ていってくれよ。おー、何これ、全部めっちゃ可愛いやん。これは今お店で一番売れてるアランナラ木彫りっていうおもちゃさ。子供たちの間で語り継がれる童話をイメージしたデザインで、あいつらには特に人気があるんだ。こちらの方は稲妻から来たお客さんが、この木彫りはお土産に最適だぞ。うん。アランナラやったら知ってるで。船でアランナラの物語を聞かせてくれたけど、まさかこんなに可愛らしい見た目やったなんてな。道理で子供たちに好かれるわけやわ。それに一つ一つがほんまに綺麗な仕上がりやわ。ちょっとじっくり見させて。よいみやなら気に入ってくれると思ってたし。でもさすがのよいみやでも本物のアランナラを見ることはできないだろうな。 Which is why we told her they're from fairy tales. うん、よいみやにはちょっと悪いけど、オイラたちもアランナラとの約束を守らないとだしな。<Yeah. S 2> でもヨイミヤは気にしないと思うぜ。あいつの世界はすでに空想の生き物でいっぱいだからな。よし、決めた。これとこれにするわ。あとさっき見してくれたそっちの2つも。ほら、ちょっと待て。そんなにいっぱい。せやで、サイカたちも多分気に入るさかい、帰って子供たちに分けよう思って。あらたき派と対決する時の商品とかにしてもええかもな。それに <Okay. S 1> 窓際に並べてあるとこを想像してみ。朝起きていっちゃん最初に目にするもんがこないに可愛らしかったら、一日中ええ気分で過ごせるやろ。 They start your day on the right foot. 大きに。ほしたら選んでえな。なんだか見た目がヨイミヤに似てるよな。そう言われてみたらほんまやな。ナラパイモン、こんにちは。うちアランヨイミヤ。ポッピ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 。こういう喋り方のよけ。うちどうしたの？キュート。すごいぞ。船でちょっとだけ話しただけなのにもう覚えたのか？大
だっておもろいやん。こういうこと覚えるに関しては割と自信あるで。はいよ、前通り。お客さんたちは本当に面白いな。The hour and hour quest was 楽しい時間を過ごせるように祈ってる。 One of the longest world quest that I've done to date. And to be very honest, I would rather not go through that long winded story world quest again. そろそろ本題に入ろう。 Which is why I never bothered making a second account or some sort, becauseI am too lazy to go to search all of them, animal killers, dendro killers, treasure chests and whatnot. I was like, nope. One account is fine by me. One account is fine by me. I'm not gonna bother making another account just to torture myself again.オールモスコーの市場よりももっと賑やかやねんな。ここはトレジャーストリートって言うんだ。この坂をずっと登っていく左京霊院で、幹の中に入ればグランドバザール。どっちも特徴的なとこだぜ。今同じ服着た人たちが上から降りてきたんやけど、あれって京霊院の制服なん？そうだろ。作品によって帽子の柄も違うんだ。 I'll be disappointed if there's not a single Smeral character up here. 星のやつだけど、星のことならあいつらに聞けば間違いないぜ。要するに一般的に教霊院に出入りするときはああいう服を着んとわかんの？そんなことはない気がするけど。 Is something worry you, Yomiya? うちの今の姿であんたらと一緒に入ったらちょっと目立ちすぎるんちゃう？お前が照れるなんて意外だな。いやいや、ちゃうちゃう。向こうの立場になって考えてみ。もしあんたらが教霊院の学生で今は勉学に励んでる最中やったとして、そんな時に突然怪しい格好をしたよその人が乱入してきて、あたりをキョロキョロ見回したり歩き回ったりしたら、お前の言いたいことは分かった気がするぞ。We might even attract the Matra's attention. やろ？確かに人の目を気にしすぎる必要はないねんけど、それは時と場所を選んでからのことやと思う。とりあえずはこの近くを見て回るわ。あんたらの言うてたズバイルシアターも見てみたいしな。That's Zubaya Theater. That's where Nilo normally appears. We'll find you a good tailor later. Oh, good. Please. I'll be very happy if Nilo shows up.うちはここら辺ブラブラしてくるさかい。ごめんやけど、流星のことを聞き回ってきてくれるか？ All the Sumeru characters that appear in Sumeru, right? Nilo's my personal favorite. Just saying, Nilo's my personal favorite among all. メイロン派の人を探すとは言ってみたけど、Twice. よくよく考えたら適任者がいなさそうだな。Well, oh, Leila's probably having a tough time right now. アルハイゼンなら知ってるような気がするけど、あいつには頼みたくないぞ。とりあえず適当に聞いて回ろうぜ。もしかしたらメイロン派の人もいるかもだしな。あなたたち迷ってるみたいね。どうしてあなたたちに持てるすべての知恵を授けてくれる誰かさんのことを考えてみないの？ Oh my god, it's Naida! Oh my god, it's not Naida! Well, I did say that I wanted at least a Sumeru character to appear, but of all the characters, it had to be the Dendro Archon? Wow! Just wow!
学者と会うつもりだったんだけど、あなたたちが入ってきて困ったような顔をしているのをたまたま見つけたから来てみたの。ちょうどいいタイミングだったみたいね。This is so unexpected. Holy heck. 実は今、友達と一緒にスメールに来てるんだけど。なるほど。その顔、次の流星雨はまだまだ先ってことか？そうね。それよりも、もっと興ざめな答えかもしれないわ。Oh. あなたたちも、こういう話は聞いたことあるでしょ？ Yes. テイワットの空に浮かぶ星は、人の運命とつながっていると。確かに、そのことなら結構聞いたぞ。星が運命を示している。だとしたら考えてみて。運命がそっくりそのまま、予測された結果に従うはずあると思う？ない。確かに。If that was so, Ruto Wahis would have achieved one of their ultimate goals. 今のメイロン派の研究によると、流星雨は多くの人間の運命が複雑に絡み合って起こる天文現象なの。現れるタイミングはかなりランダムで、予測しようとする試みはいくつかあるものの、どれも信頼性に欠けているわ。これって定期的にやってきて見るものを祝福してくれるなんて民間の言い伝えとはだいぶかけ離れてるでしょ。つまり気軽に見られるもんじゃないってことか。そういうことなの。ごめんなさい、失望させちゃったわね。ヨイミヤが知ったらきっとがっかりするだろうな。Yeah, I mean, this was a refuge award for her after all. Of course, she'd be very disappointed once she finds out that the moon. Now, this was during the first part.あなたたち、大丈夫かしら？想像以上にショックだったみたいね。の、オイラはただ、あいつが。それじゃあ、あんまりだと思うんだ。わかったわ。二人の口ぶりからすると、彼女はとても親切で、優しい人なのね。あなたたちがそう言うのなら、彼女のやり方から学んで、優しい嘘をついてあげるのはどうかしら。それってどうすればいいんだ。彼女の流星雨探しの旅に同行し、努力の末についに報われて流星雨が姿を見せてくれるという一つの物語を作るのよ。現実には流星雨が呼びかけに応じてくれるわけがないけれど、夢の中で流星雨を見せることなら手伝えるわ。In other words, send her to the dream world? あなたたちが手伝ってくれたことに比べればお安いご用よ。流星雨を話題にヨイミヤとスメールを回って準備ができたらこれを吹いてちょうだい。 A leaf? 私はこれを事前にアランナラに伝えておくわ。ことの経緯を聞けば、あの子たちもきっと喜んで手伝ってくれるはずよ。Okay. 夢って言うと、オイラたちがアビディアの森でハイポシアに会った時と同じだよな。確かに気づかれにくそうなサプライズだぜ。Yeah, only later did we realize that. 流星雨が終わって夢から覚める頃には、彼女も何が起こったのか分かっているはずよ。その時なら。真相を打ち上げても失望させずに済むでしょ。うん、最高の大体案だぜ。ありがとな、ナヒーダ。気にしないで。私も役に立てて嬉しいわ。でも彼女のところに戻る前に、この流星雨の物語をどう展開していくか考えておいた方がいいわよ。そうでないと
すぐバレちゃうもの。うん、考えておくぜ。ということで、まずは流星雨が本当にあるってことをヨイミヤに納得させて、その上で何かしらの努力をして困難を乗り越えればいいってことだよな。 Complete some challenges and then reap the rewards。 オイラが流星雨を見に行くとしたら、一番気になるのは The start time and the perfect vantage point。 そうそう、その情報を探しに行く名目で、ヨイミヤとスメールを観光して、美味しいものを食べさせてあげればいいよな。名目はそんなにお堅いものじゃなくていい。けど、すぐバレちゃうようなやつはダメだ。できれば、童話みたいなロマンチックさも取り入れて、独創性も持たせて。難しいぞ。This reminds me of the plane of Eudemia when stars symbolizing wishes appeared in the sky. Oh, 流れ星に願い事をするってのは人気があるよな。願いで物語を作るなら、A meteor shower is something summoned by people's wishes. Oh, なんか面白くなってきたぞ。じゃあ場所も決めないとな。じゃないと空はどこもかしこも流星雨で埋め尽くされちゃうぞ。 We need a certain device to find this location, just like how Ratwis requires that oxygen instruments. 装置を探すか作るって名目で、あちこちで遊んだり食べたりするんだな。完璧なストーリーだぜ。別に装置や場所は何だっていいしな。夜、ヨイミヤに夢が見せられれば十分だ。いや、これは賢さじゃないぞ。心が通じ合ってる証明だ。アイデアはお前のだぞ。オイラはただお前の言いたいことが分かってるだけだ。それより早く行こうぜ。きっとあいつ待ちくたびれてるぞ。はい、Let's head back to Treasure Street and look forヨミヤ。あ、おおきに。道案内してもうてへんかったら今頃迷子になってもうてたわ。気にしないで。じゃあうちに帰るね。ちょっと待ち、これあげるわ。オルモス港で買ったばっかりのアランナラ木彫りやで。子供の間で人気あるらしいさ。ユミア doing her own thing as always。 いいよ、大したことはしてないし。って受け取ってな。ほら見てみ、この子幸せそうに笑ってるやろ。家の中に飾ったり車椅子にかけといたりしたら、あんたもちょっとは元気になれるはずや。なんでそれが幸せに笑ってるからってうちもそうならなあかんわけってアホらしいように思うかもしれんけど、それが笑顔の魔法なんや。信じられへんのやったら自分で試してみ。一日に何遍か見てみたらわかるわ。実を言えば、もうほんのちょっと感じ取れた。お姉さんは喋るのも笑うのも好きなのね。でもどうしてそんなに楽観的でいられるのかわからないよ。あなたみたいな人見たことない。ごめんなさい。Because that's how she is. あまりいい言い方じゃなかったね。あなたがそういうのなら受け取ることにする。家まで送ってあげようか。大丈夫、自分で行けるから。Alright, she's on a wheelchair. よっ。ええとこに戻ってきたな。さっきの子は AB に言う子やねん。落ち込んでるみたいやったさかい声かけてみてんけどな。最初はなかなか話してくれへんかった。それでうちはスメールシティに着いたばっかりで道に迷った。地元の人に道案内してもらいたいけど、みんな忙しそうやから、もしうちを手伝ってくれたら
代わりに車椅子押したるわってあの子に言うてん。押したらしばらくためらった末にうなずいてくれたんや。まあ道に迷ったんはほんまやねんけどな。ここはあちこちつながっとって登った思ったら降りたりするさかい、よう分からへんわ。 Did she tell you what's on her mind? うん、喋りたのは見たわよとさかい、それ以上聞かへんことにした。聞いてもまた嫌なこと思い出させてしまうだけやろ。せやけどまあやっぱ立ち上がれへんことに関係してるんちゃうかな。自分は病気になっていつ治るかわからへんとだけ言うてたわ。あの子人混みを通り過ぎるたんびに辺りを見回すんや。ぶつかるんが怖いんやろかって最初は思っててんけど、あの子の目には憧れとほんのちょっとだけ悲しさがにじんどった。そんな不幸に遭遇したら落ち込むのも無理ないよな。最初はうちと一言もおしゃべりたないみたいやったわ。出てくる言葉もうんとうーんだけやった。せやからうちは独り言で絨毯とか香料とか料理のこととか、あとはこことうちとの違いとかをしゃべっとった。そしたらやっと徐々に話す気になってくれて。内気な子ちゅうはみんなこうなんやで。言うて道中でエイビンちゃんが話してくれたんはあんたらが帰ってきた時に聞いたんと同じくらいだけやけどな。なんでも最初はややこしいもんやさかいな。せやせや、流星雨のことはなんかわかった？おお、すごい収穫があったぜ。流星雨はスメールで見られるぞ。オイラたち本当に運がいいな。ほんまに？そりゃよかった。自分だけで探してたら絶対見逃しとったわ。 Well, not necessarily. え？どういうこと？ Meteor showers appear in response to people's wishes. 願いに応じる？うちそんなん初めて聞いたわ。流れ星に願い事をするんちごって、逆に願いで流れ星を召喚するってことなんか？それやったら準備してあるさかい、心配せんといて。この前言ってた流星雨を見て花火のインスピレーションを手に入れるってことか？それはただの動機で願いとは言わへんはずや。そんなんで星空がうちらのために流星雨なんか降らしてくれるわけないやろ。あ、そうだな、一理あると思うぞ。こいつ自身が設定を増やしてるぞ。こうなったらちょっと願い事をする練習をしとかへんかったらあかんな。なあ、付き合ってくれへん？まず言葉を整理してみるさかい、それがちゃんと伝わるかどうか聞いてもらいたいね。具体的にどんな願いなのかは。somewhere, まだ秘密にしとくわ。In the distance. How about a change of scenery?そうだな、ついでにお前が見たことのない景色も見せてやるよ。そんなとこまであるん？そうやったら早いか、出発出発。Okay. All things flawed and pure. Go to the Vantaka Mountain. And to the Vantaka Mountain we shall go.But I doubt this is the place that we'll be seeing fireworks, right? We'll see. Oh, あんたらこれのこと言うとった？えらい大きいねんな。Oh, that thing right there. いきなり動き出したりしひんやんな。Of course not. 配信しろって。こいつはもうずっと動かずに。It's an ancient robot that has been stuck there for ages. And I mean, ages. 帰って自慢できる話題がまた増えたわ。
Next. It upwards. そういえば、まだ聞けてへんかったけど、お兄さんには会えた？おう。おう。でも、旅の終点で会おうとだけ言い残して、また去って行っちゃったんだ。そっか。きっとお兄さんなりの考えがあんねんやろ。絶対大丈夫や。やっと話せてよかったよ。どうやった？お兄さん元気やった？雰囲気変わっとったか？あまり変わってなくて、ほっとしたみたいだぞ。そうやったらうちももうそこまで心配せんでええな。旅先の景色を全部目に収めたら、きっと分かり合えるやろ。だって、兄弟やねんから。Well, I hope so too.That I won't be surprised sometime later in the future, right? We'll be fighting against Oni-san. Slash Big Brother. Hey, Nagame, you are a little bit of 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 a little bit楽しみすぎて本題忘れるとこやったわ。稲妻を出る前な、うちが流星を見に行くユンを聞いて、みんな流れ星に願い事したいって言うてくれて、ほな紙に書いてええで言うたら、結局何十枚も集まったんや。うわ、こんなにいっぱいあるのか。 So you want to help convey all those wishes?それもあるけど、もっと重要なのは、なんでみんな流れ星を見たら願い事したくなんねんやろってことや。精一杯考えたけど、ようやくが点がいってん。みんな花火で心の中の大切な瞬間を記録する。花火を空に放つたんびに思い出を輝かすんや。言い換えたら、花火は過去の象徴や。ほんで、流れ星言うたら、願いを思い浮かべるやろ？願いっちゅうには、みんなの未来への最高の期待が込められとる。一つは過去、もう一つは未来。どっちも空に咲く絶景やけど、正反対の意味を持ってるんやで。めっちゃすごない？ Wow, the moon looks beautiful though. I'll be very, very honest.これは単なる偶然やろか。Me, Hoya, for that. うちはそうは思えへん。うちだけちゃう。ご先祖様かて、うちと同じ気持ちやったに決まっとる。これこそ、ご先祖様が流星雨からインスピレーションを得られた理由なんちゃうかなって思うねん。そのやり方自体が、ある意味願い事やったんや。過去と未来の二つを重ね合わせて、どっちも満足するような最高なもんを作りたいって。せやから、外に出られるんやったら、流星雨でも見に行こうかなって言うたんは、冗談みたいなもんやってんけど、みんなから願いを託された時から、使命感みたいなんを感じてんねん。よい意味や。めちゃくちゃ喋れるじゃないか。練習なんて必要ないだろう。え？でええの？うちの言うてること理解できるん？うちはぐちゃぐちゃやったと思うけど、何しろほとんど抽象的な概念の話で言葉にするんが難しい。小さんみたいなもんやったし。Then have you ever considered that if you can't find it, perhaps it doesn't exist? 旅人。そういう可能性も考えとったけど、正直、もしほんまにそうやったら、うちは折れてしまうかもな。その可能性がいっちゃん高いんは分かっとる。運もうちの味方にはなってくれへんかもしれへんし。
せやけど、どんな言い伝えにも前提がある。信じるっちゅうことや。この一歩を踏み出さへんかったら、流星雨に振られることはないと思うね。そうとちごたら、今こうやって流星雨は願いに応えてやってくるんを知ることも、スメールの綺麗な景色を行さん見ることもなかったわけやろ。今回の旅で踏み出す一歩一歩が楽しみやわ。よいみやって本当にすごいな。ん？どないしたん？よし。いやいや、なんでもない。願いの方はもう大丈夫だと思うぜ。でもあともう一つ必要なものがあるんだ。How do we put her to sleep? 確か材料を探して装置を作り上げるって言ってたよな。We need to look for the purest ore in Sumeru? そうだ。それを使って観測道具を作れば流れ星の出現場所がわかるはずだぞ。なるほどな。いっちゃん純粋な鉱石か。We can go somewhere else to look for it. せやったら、スメールシティに戻って、あの鍛冶屋のおっちゃんに聞いてみいひん？あ？あの子の車椅子をして歩いてた時に、軽く喋ってんけどな。なかなか場数踏んでそうやったし、きっとわかると思うわ。あいつの邪魔はしない方が。鉱石のことは、鍛冶屋がいっちゃんよう知ってんのとちゃん？She has a point. 確かにそうだけど。ほな、行くで。こっから飛んで降りれたらええのにな。We might have a plan. どうしよう。本当に鍛冶屋の人なんかに聞いちゃったら、きっとオイラたちがおかしくなったって思われるぞ。We'll just have to roll with the punches. そうするしかないか。オイラもできるだけボロを出さないように気をつけるぞ。最初はヨイミヤに内緒にするのは良くないって思ったけど、今は正しい選択だったって思うぜ。うんうん、それこそ価値あることだよな。いや、oh boy. Anyhow, let's head backAll the way back to Sumeru City, which is right over here. And look for Sumeru's blacksmith. You briefly explained the purpose of your visit to the blacksmith.一番純粋な材料で星空を観測するための道具を作る。A pair of specially crafted lenses? 特殊な技法で作られたメガネならいけるかもしれないな。だが、この一番純粋な材料っていうのがさすがに曖昧すぎる。もう少しはっきりわかりゃいいんだが。Do you have any alternative source? 大体、どうしても怪しく聞こえるからな。流星雨の噂について全く聞いたことないぞ。まさかとは思うが、作り話じゃないだろうな。ごめん、そのまさかだったぜ。かんにかんに、稲妻は遠い境、噂が流れてくる前に大事な情報も抜け落ちてしもたんかもしれへん。せやけど、どうしても試してみたいね。曖昧な情報で申し訳ないけど、なんとかしてくれへん？まあいいだろう。ひとまずいけそうな材料でサンプルでも作ってやろうか。ウォーカーディバイス？ほな頼むわ。手伝ってくれてほんまに大きに。礼はいいさ。お前らはお客さんだしな。それにたまにはこんなことをやるのも気分転換になる。Well, that's glad to hear. Three lenses of the same. どうせ本当に使うつもりがあるわけじゃないしな。
こいつらじゃダメだ。俺が見ても到底。普段使う分にはまあ大丈夫だろう。だが一番という単語には遠く及ばん。どうしてこんな時に職人魂を燃やし始めるんだよ。 Then what do you do? どうする材料のことやったら遠慮せんといて。手に入れるんが難しい材料があるんやったらうちらに任せてえな。可能性は全部試してみたいね。噂のことについてなら俺からも鍛冶屋に関するある噂を語ってやろう。 OK。 それはスメールの鍛冶屋なら誰もが知ってる伝説の材料で、他なんざとは比べようもないほど素晴らしい特性を持っているという。そんな材料を使って鍛造をすることは全ての鍛冶屋にとっての夢だ。生涯をかけて追い求めても手に入れられない奴がいれば、とっくに持っているくせに一生鍛造する機会がない奴もいる。え、なんでだよ。材料があまりに貴重なんでな。自分には能力が足りないから使う資格がないと思ってるんだ。言い換えればそいつは材料の極みであるだけじゃなく、鍛冶屋の腕の極みまで象徴してるってわけだ。俺が己を鍛え続けているのはその材料に出会った時それを見逃さないためでもある。つまりそれは夢も象徴しとるってこと？夢、初心、執念、集中、なんだっていいさ。こいつらをひっくるめて純粋だと理解すれば、お前らの目標はそれなんだろ。その石は総称石という。だが俺も俺の同業者たちもこいつにはお目にかかったことがない。まあなんつうか目標みたいなもんだな。ある種の戒めでもある。なんか流星雨の物語と同じ匂いがするな。探しに行ってみようか。いや、But where and how? それって本当に見つけられるものなのか？ Well, we should at least try. そうやね。どうせもともと追ってるんはあくまで言い伝えないやし、ほんまかどうかは重要とちゃ。見つかったら大きい収穫やし、見つけられへんかったとしてもなんか他に使えそうな材料が見つかるかもしれへんやろ。それもそうだな。お前ら話中にすまんが、車椅子に乗った子供を見かけなかったか？見たも何も、エイベンちゃんならついさっきまで一緒におったで。どないしたん？あの子がどこに行ったかご存知ありませんか？ずっと家に帰ってこなくて。え、What? なんでや？別れた時家帰る言うてたのに。そんな、突然失礼しました。私はエイビンの母親です。あ、そう、シーズンもある。病にかかって車椅子に乗るようになってからずっと気が塞いでいるようで、精神状態がすごく心配なんです。万が一思い詰めて何か取り返しのつかないことでもしたら。大丈夫やからまずは落ち着き。焦ったらあかん。うちも一緒に探してる。あの子のことが分かるとまでは言えへんけど、ちょっと内気なとこがあるだけで過激な考えは持ってへんように見えたで。そうでしたか。She better not commit suicide or some sort, man. あの子、私には何も教えてくれないものですから。何を言っても無駄だと思っているらしくて。でも、話してくれなければ、何を考えているのかなんてわかるはずもないのに。こんな風に焦っていると、また変なことを言って、かえってあの子を怒らせてしまうかもしれませんね。安心し。帰らへんのはきっと理由があってのことやさかい。とにかくあの子が何を考えてるんか理解してみるんや。それで知りたいんやけど、エイビンちゃんがずっと現状を受け入れられてへんのにはなんか特殊な事情があるん？私もよくはわからないんですが、病気の件は確かにあの子に大きなショックを与えたと思います。あの子小さい頃から運動神経が良くって、走り回ったり
跳ねたりするのが大好きでした。将来は偉い冒険者になりたいと、そう私に言ったこともあるんです。でも病になってから、あの子の足には力が入らなくなって、立ち上がることができなくなりました。いろんなお医者さんに見てもらったんですけれど、皆さん、なすすべがないと。ゆっくり静養するほかなく、再び立てる日が来るかどうかは誰にもわからないとまでおっしゃって、あの子は足が永遠に治らないと信じきってしまって、ずっと抱いていた夢も打ち砕かれたと思っているんだと思います。本当に突然のことで、理不尽極まりないことです。よう分かったわ。なんとか見つけ出して説得したる。ガンニンナ、うちらの流星雨探しは一旦中断やわ。いや、ビビシティスポイントだと思う。一緒に行くぞ。鍛冶屋のおっちゃん、車椅子に乗った子を見かけへんかった？すまんが、ずっと目の前にあるかなとこしか見てなかった。心当たりはないな。だが人探しなら、サーディグのところに行ってみろ。俺の仕入れ先のやつなんだが、今日は一日中トレジャーストリートを出入りしてたから、何かあったなら見かけたかもしれん。Okay. その人がどこにおるかわかる？メンバーさん、おそらくあっちで休んでるだろう。ちょっと歩けばすぐだ。あ、oh, okay. わかったわ。教えてくれて大きに。ほな、うちらはあっちで聞いてきとるわ。心配あらへん。そう遠くまでは行けへんやろ。本当にありがとうございます。私たちは引き続きシティ内で手がかりを探してみます。もしあの子を見つけたらどうか教えてください。本当に本当にありがとうございます。 OK。 なあ、車椅子に乗った子供を見なかったか？ああ、そういえば覚えがあるな。荷を運んでいた時なんだが、車椅子を漕いでいる子を見かけたよ。それが結構大変みたいで、ずっと荒い息をしてたもんだから、助けがいるかって聞いてはみたんだが、無視されちまったんだ。まるで何にも聞こえてないみたいにな。 Oh, no. なんか考え事でもしてたみたいやな。ああ、俺もそう思う。何かあったのか？ひょっとしてあの子いなくなっちまったのか？ As a matter of fact, yes. 今うちらで探してるところやねんけどな。そうか、そりゃ心配だな。わかった、俺も友達に聞いてみるよ。あの子はあっちの方へ向かった。道沿いに聞いてみれば何か手がかりがあるかもしれない。はい、おおきに。もし手がかりが見つかったら、緑の首巻き巻いとる人たちに教えたって。30人団のことだな。了解。Look for Arvin and ask about the whereabouts. Okay. Then again, who do I talk to? Dal? Oh, okay. ちょっとすみません。車椅子に乗った子供を探しとるんやけど。ああ、それなら見た。あっちに向かった。責務だから話しかけては見たが、とても大事なことをやらなければいけないから邪魔されたくないと言っていた。 What? なんかあいつちょっと変な様子だったんだな。とにかくその子ならシティの外に出た。道に沿って行けば追いつくはずだ。分かった、はい、ありがとうさん。Okay, let's keep moving. Is it John? ちょっとごめんな。車椅子の子供が通らへんかった？車椅子。そうか、あれは車椅子だったかもな。よくは見えなかったんだけど、何かがものすごいスピードであっちの坂から滑り落ちていったよ。What? そらまずいな。めっちゃ危なそうや。Oh no. そうだな。シティの外はただでさえ地形が複雑だし、
もしあれが子供だったら。わかった。あっちやな。おきに、急ぐ。I hope the kids are right. Opa. Hey, Sony. 60, 50, 40. Oh no! Oh no, oh no, oh no. Oh no, oh no. Oh no. クルマ椅子から落ちちゃった。あれなしじゃ。身動きすら取れないなんて。もうやだ。大丈夫大丈夫。怪我してへんくてほんまによかったわ。この子はうちに任しとき。ほんでごめんやけど、車椅子探してきてくれへん？わかった。行ってくるぜ。Investigate the traces on the ground. And the lost wheelchair is on. Oh my. Oh my. Oh my.奴らに壊されるね。早く取り戻そうぜ。このダンスをあなたに。エッジアテンションタイム。Anyone else? Take the clear. Let's retrieve the wheelchair.車椅子も壊れてへんかったみたいやわ。不幸中の幸いやな。壊れてなくてよかった。また家のお金を使わないといけないところだった。落ち着いた。Well, さっきは壊ったよ。As far as I know, wheelchairs do not come cheap. 大丈夫やで。もう大丈夫やさかい。うちらがちゃんと家まで送ってるしな。なあ。お姉ちゃんに教えてくれへん？なんでこんなリスクを背負ってまでここに来たかった？他の人には知られたくない言うんやったら絶対内緒にしたる。おう、オイラたちを信じていいぞ。あらんなら、木彫り、私の一番大切な友達が消えちゃった。はあ？え？木彫りっちゅうと、うちのあげたあれ？うん、私病気が重くなってから両足に力が入らなくなっただけじゃなくて、いろんなことを忘れちゃってた。昔ね、いろんなところを走り回るのが大好きだったの。走り出すと風が耳の横をビュンビュン通り過ぎるでしょ。あの声を聞くのが好きだった。なのにずっと座ってばっかりいると、そういう記憶までだんだん曖昧になり始めて、好きっていうのがどんな感情だったかってことすら次第に説明できなくなっちゃった。 It's as if she has been struck by some。 この木彫りを見た瞬間思い出したの。いつも一緒に走るのに付き合ってくれてた一番大切な友達がいたことを。まさかそれってアランナラのことじゃないか。オイラが言いたかったのは、おい、まさかアランナラのことなんかじゃないよなってことで。だってあれはおとぎ話の存在だもんな。違う、アランナラはおとぎ話なんかじゃない。本当に存在するの？本当に本当だよ。うんうん、落ち着いてな。お姉ちゃんもほんまにいるんは知っとるで。まずはこの経緯をちゃんと説明してくれへんかったら、フェリーテイルズ from from the perspective of an adult because reasons。無気になりすぎた。謝るよ。
どうせ私には何の証拠も出せないんだし、大人になったらアランナらが見えなくなるってみんなそう言ってるし、そしたらアランナらの友達とは永遠にお別れだってみんな言ってるから、名前も姿もどんなに頑張っても思い出せないの。もう少し経てば私と一緒に走り回ってくれたことすら忘れてしまいそう。このまま大人になるなんて、いや。なるほどな、わかったわ。その木彫りを見てごっつええ友達がおったんを思い出してしもたんやな。その子との友情をどうしても思い出したかったから、外の道が危ないって分かってても探しに来た。そうじゃ？うん、会いたかった。怒ってなんかいないし、約束を破ったんじゃなくて予想もつかないことが起きただけなのって伝えたかった。あの子に怒ってるからじゃなかったの、本当に。そう気落とさんとき、ええことあって気落とす人がどこにおんねんな。 What? いいこと？そうや、ちょっとだけやけど、あんたはアランダラのことをまた思い出せたんやさかい、ええことやろ。こっからもっともっといろいろ思い出せたら、その子を見つけ出して会うことかてできるやん。お姉ちゃんが手伝ったるで。お姉ちゃん、ひょっとしてあなたもアランダラが見えるの？ごめんやけど、それは正直わからんわ。スメールには来たばっかりやからまだ会えてへんってだけかもしれへんけど、ほんまに見えへん可能性もある。でもそんなんええねん。うちが見えるか見えへんかはあんたが見えるってことを信じるのとは関係あらへんもん。どうしよう。オイラだってそりゃ手伝ってあげたいぜ。病気になったことも友達と離れ離れになっちゃったことも全部あいつのせいじゃないんだからな。でも Fine, we'll help. Yumiya, we need a talk. うち？わかった。ほな、ちょっとだけ待っててくれる？ This is quite a tricky, situation. 急に真剣な顔して。How do you plan to help her? なるほど。うちが自信満々に言い過ぎてしもたんちゃうかって心配してんねんな。安心し、うちにはうちなりの経験があるさかい。アランナラを見つけ出すんはあくまで結果であって、エイビンちゃん自身が昔の楽しさを取り戻すっちゅうことこそがうちらが手伝わなあかん過程なんや。自分の身に突然降りかかってきた病気のせいであの子は夢を失った。多分そのショックをまだ受け入れられてへんくって、それで楽しい思い出に直面する勇気まで見せてしまってるんやわ。どんな人かて自分だけの夢の世界を持ってるもんや。昔何らかの偶然でエイビンちゃんはほんまにアランナラを見てん。せやから昔の気持ちを取り戻せたらエイビンちゃんのアランナラかて戻ってくるはずや。そういう考えだったのか。大人は客観的な事実しか信じたらへんさかい。無意識に子供の無垢な幻想を傷つけてまうねん。主観的なものかて取り戻す方法はあるってうちは思とる。なあ、うちの仲間にならへん？ウキウキしちゃって。スメイルに来た最初の目的ももう忘れちゃったみたいだな。そりゃ、そないな流星雨が来たところで、エイビンちゃんのことをほったらかしてまで見る気にはなれへんもん。空の星様かて、召喚してくれた人がそないに冷たい人間やったら嫌やろ？ I understand. え？どういう意味や？オイラたち、本当にアランダラをここに呼べるんだ。I apologize to the leader. ほんまか？まあ見とけって、とっくに準備はできてるんだからな。
Oh, the leaf that the Nahida gave us earlier on. Aranara Shokan. No voice? Really? Really? No voice? I'm disappointed. Never mind, let's just keep going. No voice, really? 信用できる人間にしか見られたくないわ、想像つくわ。いやのに、うちがこの場におって、ほんまにカニやで。せやけど、あの子は昔めっちゃ仲いいアランダラの友達がおったのに、もうずっとおうてへんねんて。病気になってから元気ないんや。そのせいで、記憶までぼやけてきとる。このまま友達とさようならやなんて、残念すぎると思うで。ほんのかて、そんなこと望んでへん。ナラアビン and アラシャニAll Nara grow up, and when they do, they will say goodbye to their young selves. All Nara want to prepare for that, but the truth is very few succeed. せやから助けたってな。エイビンちゃんの世界はまだちっちゃいちっちゃいね。こんなにいっぱい心残りを抱えられへんわ。あの子は一人ぼっちでこう考えるんや。なんで幸せは一つずつ自分から離れてってしまうんやろ。なんで人生は自分に対してこうも不公平なんやって。I understand. Her world is very small, so disappointed is very large. うちらは不運に慣れてしもてるかもしれんけど、そういう悲しい感情にどうやって向き合うたらええかも知ってるやろ。でもエイビンちゃんにとっては生まれて初めてのことやね。人生っていうんはその道を歩いとる人ならどんな人も転ばせることがあるもんやけど、うちらにとって一番大事なんは互いに支え合うことなんや。It seems that Red Nara has not yet grown up. Red Nara? なんでそんな評価なんだ? Time is very important to Nara. Nara walk with time, they remember much and they forget much. But Red Nara is different. You know how young Nara think? The warmth in your heart is very pure. I believe you are a trustworthy Nara. Ah, the dialogue is too freaking long. Too freaking fast. I can bring you...All to see Arashani? あ、ありがとう。信じてくれてありがとうね。Arashani is in Mao Tuiyama Forest, but Nara Avin might not be able to see Arashani. It's not very complicated or difficult though. Let me lead the way. Oh, we're teleporting right straight to the forest.さっきから聞きたかったんだけど、準備って何なんだ？ Nara Avin has not completely remembered. Memory and dreams are both necessary. 夢？でも私、もう立てない。治るかどうかわからないし、治るとしてもどれだけ時間がかかるかわからない。 Such worry are not needed here. Nara Avin, you must remember dreams are connected to your heart, not your body. I led you this far, but now Nara Avin must find her precious things by herself. え、消えてしもた。周りの空までちょっと変わったみたいやな。Okay. 心。Wow. Let me guess. She can walk? 私、立てた。何の力もいらなかった。変な感じもしない。全部、病気になる前と一緒だ。Huh?
Oh, that's glad. もしかしてオイラたち We're inside a dream? だな。この前もこんなことがあったよな。どうりであいつは心配いらないって言ってたんだ。夢の中ならエイビンも自由に動けるんだもんな。So, all of a sudden we're in a dream world already. All of a sudden we're in a dream world already. Okay. Oh wait, that means the meteor shower fireworks thing. まだしっかり回復はしてないかも。まあいいか。そんなこと知らない。走りましょう。走ることなら大人だって怖くないんだから。あ、走り出したぞ。こんなに順調に行くなんてな。もうちょっとくらい慣れる時間が必要かと思ってたぜ。I guess that's what they call aptitude. そうだな。オイラたちも追いかけようぜ。Let's catch up to Abby. やっぱりお姉ちゃんの方が早いよ。もっと長い距離やったら分からへんで。追いつかれるかと思ったもん。うんうん。エビも負けてなかったよな。走りなら。大勢の大人に勝ったことあるよ。足が長くったって速いとは限らないからね。鍛錬もすっごく大事なの。あと数年経ったらうちは相手にもならへんやろな。そうやな。次はどっち行こうか。I see a thing. 見ろ、前に何かが浮かび上がってきたぞ。 Looks like a star? ひょっとして私たちについてきてほしいの？うん、そうかもな。ついてってみようか。And all of a sudden, I'm controlling Yoimiya already. Okay.Oops. Be very, very careful because. どう？疲れてる？まだ大丈夫か？疲れだって走ることの一部だもん。走ることの全部が大好きなの。Whoa, what the hell?Continue chasing after the star. Got it, got it, got it. Okay. If enemies attack, gotta brace myself. Sorry, I had to cut the dialogue. 多分ここが終わりだよな。でもアランナラは見かけなかったぜ。ここの大きい石だけでさ。本当楽しい。こんな気持ちほとんど忘れちゃってた。知ってる？走れないと自分の世界はほんの少ししかないって思っちゃうの。でも走り続けることさえできたら目の前には新たな景色が現れ続けて世界は私の前に無限に広がってくれるんだ。どうやってこんなことができたのかはわからないけど、きっとお姉ちゃんたちのおかげだね。そんなん重要とちゃう。大事なんは
あんたがいろんなことを思い出したことやろ。記憶は過去を象徴してるだけと違って未来を照らす力でもあるんやで。病気さえ治せばこういう楽しさはみんなあんたのところにまた戻ってきてくれんねん。うん、お姉ちゃんありがとう。あなたたちもありがとう。You're welcome。 アラーシャニを探し続けましょう。ここにはいないみたいね。そうだな。でもだったらどうしてオイラたちをここまで誘導したんだろう。 This stone really stands out though。 はっきりと説明できないし、これが何なのかはわからないけど、なんとなく見覚えのある感じがする。なんだかこれがもともと私の一部だったような感じ。わかった。この石はもしかしたらこの子の総称石なんかもしれへんで。総称石？I almost forgotten about that。 めっちゃ希少な鉱石なんやで。人の初心と夢を象徴してんねんて。これが見えるっちゅうことは失ったものを取り戻せたっちゅうことやで。 Why won't Enemy be like screw it？ なんかおとぎ話みたい。おとぎ話なんてもう信じないって決めたのに。でも本当によかった。やっと取り戻せた。うえ、通り抜けちゃったぞ。うちらも行くで。おい、ユイニア。しょうがない。ナヒラ definitely have a hand in this。通り抜けては見たけど、周りを見る限り特に目立った変化はないみたいだな。It's been a while, Nara Avin. It really has been a while, yes. Arashani. Why do you look sad? Oh, Arashani knows you are happy. Sorry for being a bad of us. アランナラはうちらにロマンたっぷりの旅を用意してくれてんな。あの子にいっちゃん大事な友達を取り戻させてくれただけちごて、うちらに総称石が何なんかも教えてくれたんや。後でうちらもうちらだけの総称石を探しに行くで。絶対いっちゃん純粋なレンズを作ってるわ。Right。 理由はわからないけど、オイラもできる気がするぜ。This has been pretty fun. せやけど、まずはエイビンちゃんをスメールシティまで送ったらなあかんな。お母ちゃんが心配しはるさかい。これって終わっちゃったんだ。めっちゃええ夢やったな。寂しい顔なんかせんで。ほら、隣見てみ。あ、アラーシャニ、よかった。まだいてくれたんだね。アラーシャニ wants to say sorry. It is not that アラーシャニ did not want to find Nara. アラーシャニ could not remember the time. アラーシャニ does not dare enter the city. アラーシャニ did not see Nara Avin, so アラーシャニ thought he had made a friend. That is normal and unavoidable. It is not something to be grieved. 大丈夫。わかってるの。私が立ち直れなかったせい。でも私分かったの。お姉ちゃんの言う通り、誰にだって不運は訪れる。大事なのはお互いに支え合うことなんだ。みんな私を助けてくれてありがとう。私、取り戻してもらった記憶や夢に背かないよう頑張るから。あんたもお姉ちゃんのこと助けてくれたんやし、ええねんええねん。ほんまやったらうちらは総称石の手がかりなんか何もなかったんやさかい。ほんまにそれで追うてたらすぐ見つかるわ。お姉ちゃんは流星雨を見たいんだよね。そのために
総小石が必要なの？ Yes。 そやで。そうやそうや。見つけたらあんたも一緒に見に来いや。そういうことなら、総小石をあなたに貸してあげる。 What?Are you sure? どういうことだ？胸のところからメガネを取り出した。I have no idea what's going on either. Nahida, please explain this. なんでこれがうちのいるもんやってわかった？私にもよくわからない。私のために一番大切な友達を見つけてくれたから、私も。一番貴重なものであなたを助けてあげなきゃと思って、そしたら光がこの姿になったの。これがあなたが必要とするもの？Yes。 おおきに、まさかこないにあっさり解決するとは思わへんかったわ。早速試させてもらうで。使い方はようわからへんけど、ここは直感ちゅうことで。どこやどこや、見えたみたいやで。なかなか目立つやん。ほな、うちが先導するわ。流星雨を見終わったら家まで送ってるしな。それに、助けてくれてほんまにありがとうさんっていうのは、ありきたりなお礼の言葉やけど、一つ褒め言葉も言うていい？あんたら、最高の飾り部屋は。 Oh, what a coincidence. I would see the same for you, Red Nara. Okay, now then. Let's observe the meteor shower. Oh, brilliant.Hold on a second, where's the meteor shower again? Oh boy. Oh joy, it's right over there. And there's a... I could have just pressed the teleport button and then just teleport right from over there. Okay. No matter. Let's check out the meteor shower. Oh, cutscene. We're getting a cutscene already. Wow.And all of a sudden, there's meteors coming from the bottom, shooting up to the sky. It's as if I'm looking at fireworks, man. Holy Wormia, what are you planning on doing? Wow. Oh.This is beautiful. And then it turns into a meteor shower from fireworks. This is beautiful. I will say this. Wow.Turn into fireworks.
seen the people were... Oh! Abim. Marude Hanabia. Exactly. So that was the scene where people were going nuts about it. And we're back in the real world. うちらが願いで召喚した流星はまさかの地面から上に飛ぶ星やったな。花火と全く一緒やん。こんなんじゃ足りひん。もっともっと見たいわ。うちが見た中でいっちゃん生き生きしてて、いっちゃん豪華で、いっちゃんロマンのある夢やった。おいらも同意見だぞ。でもおいらたちを連れてその上まで飛ぶとは思わなかったぜ。うちも深く考えてへんかって。あんな機械やもん、一発派手なことやっとかんともったいなすぎる思て。Just be frank, Anya. You already knew that it was a dream, didn't you? うちのことはあんたが一番よう知ってるやろ。夢かどうかなんかもってく気にしてへん。せやけど、あんたらに感謝せんとな。全部流星雨が簡単に見れるもんとちゃうから言うて用意してくれた代替案やったんやろ。<Yep. S 1> めっちゃ気に入ったで。ほんまめちゃくちゃ気に入った。今までうちがもらった全部の贈り物の中でも一番やわ。だったらよかったぜ。本当のことをしたら怒るんじゃないかって心配してたんだ。Gotta give credit to Naida as well. 夢で親切で優しい、めっちゃ可愛いアランナらを見れて、キノコがぎょうさんあるところを走り回ったり飛んだりして、思いもしいひん形で総小石を見つけて、もうそろそろ目覚める頃やろなぁ思ってたら、今度は団地ですごいこと起きてんで。エイビンちゃんが胸元から総小石のメガネを取り出して、みんなで一緒に地面から飛び上がる流星を見つけたと思ったら、その流星の一部になるやなんて。せやな、夢チューンは幻やけど、二度と再現も体験もできひん一回きりの経験や。本当かどうかなんかにこだわってしまったら、綺麗なもんも感動も大量に見逃してまうんちゃ。ヒヒ、宵宮は褒め上手だな。ハイモンの親友ランキングでのランクを一つ上に上げてやるぞ。Oh, so there's a leaderboard for that?アランならもうめっちゃ可愛らしかったな。これもよう掘られた木彫りのおかげや。木彫り？そうや、木彫りを見てへんかったら夢であんな可愛いアランならは見れへんかったやろうしな。おう、弓矢がつる。安心し、よう分かっとる。可愛いと思ってんねんから当然守りたいとも思ってる。ほな、そろそろ時間や。エイビンちゃんを家に送ってこ。Yep. After sending Avin home, you and your Mia spent a few more days in Sumeru. Amulta receives word of Avin's condition and implements a comprehensive treatment plan.Avin is now eagerly cooperating with her care team, and she is feeling more cheerful than ever. Yoimiya's date of departure comes quickly. Avin and her mother also come to Wolf. Sumeru ってほんまにええとこやな。また遊びに来るわ。もちろん、いつでもいらしてください。エイビンも喜びます。約束だよ。ずっと待ってるからね。わかったわかった。お姉ちゃん、帰る前にもう一つ伝えておきたいことがあるんだ。新しい夢ができたよ。自分の力で稲妻に行って稲妻の花火をこの目で見たい。おお、えらい大きい夢やな。
まさかこの旅でうちの花火屋に新しいお客さんを引き寄せられるとは思ってもみいひんかったわ。安心し、うちがあんたのために花火を作ったるわ。一回見たらもう絶対忘れられへんやつをな。あんたらもやで、冒険がどんなに忙しゅうても稲妻に遊びに来るんは忘れんといてな。どんな時でもみんなあんたらのことを歓迎するんやさかい。今回の旅の成果をあんたらと一緒に空に打ち上げたいな。うん、約束だぞ。てけよいみや。了解。あんたは相変わらず優しいな。ほな、うちからもこれなんや。えんあらなら花瓶。うん、あんたがうちのために選んでくれたんと一緒の子や。うちに似てるってあんたとパイモンちゃんが言うてくれたやろ。さっき一つ買うてきてあんたにあげるわ。Okay. なんか用ないときはこれ見てえな。少なくともうちはあんたの味方やって思ったらちょっとは元気が出るかもしれへんやろ。もちろんうち本人に会いに来るんが一番やけどね。お茶しえ、ほなうちは帰るわ。すぐまた会えるって信じてるしな。うちのために用意してくれた旅、もうめちゃくちゃ気に入ったわ。それどころじゃもう感無量や。その友情と優しさはどこまで行ってもあんたらの背中を支えてくれる強い力になるはずやで。このまま旅の終点まで世界の果てまで行き。ほなまた。And that's the end of Yoimiya's second story quest. To sum it up really short, right? This is probably one of the most wholesome story quests that I have ever seen to date. Although halfway, there were quite a few moments that kind of like meh, but all in all, definitely one of the most but the end really made it up for it. The fireworks that and then turned into a meteor shower and then ended up with a fireworks back. It's definitely one on my books for being for being one of the most awesome moment in actually like